疲れ様でした。お疲れ様でした。また食べてる。先週もラーメン食べてたじゃん。すごい美味しそうです。何？ほうれん草とブロッコリーのグリーンスムージーヌードル。そうそうそう。ていうか、これ箱に入ってるんだけど、どういうこと？すごいです。カップヌードルが箱で。すごい、超高級。プレミアムな。コーヒー入ってる。お腹すいた、お腹すいた、お腹すいた、食べたい、食べたい、食べたい。あれ、メンチューバタージャーに持ちあるじゃない。はい。唐揚げでーす。イェーイ。わーい。わーい。どう、みつるさん。なんか、ポタージュみたいです。ポタージュ？すごい濃厚な中に麺が入ってます。麺もやっぱ違うの？麺は麺です。麺は麺。麺は麺だけど、スープがすごいポタージュです。いろんな野菜の味がする。これはすごい。お、りょうさん何？お抹茶ショコラ。お抹茶ショコラ。名古屋のお土産を。本当だ。本当に抹茶ショコラになんか丁寧語に行ったのかと思ったらお抹茶。お抹茶って書いてある。すごい。美味しそう。サンド。伊藤さんがいただいた唐揚げ。いただきます。美味しそう。匂いがもうすごいです。いただきます。わらび餅弁当をいただきます。弁当。弁当どういうこと？わらび餅弁当です。弁当？あ、すごいね。おめでとう、めいちゃん。今日勝ったんだもんね。ん？みつるさんの勝ちだな。りょうさんどうだった？おいしい。食べたい食べたい。待って、でも唐揚げ何味？全然違う。唐揚げ味です。唐揚げ味です。これは。唐揚げ味。唐揚げ味です。これは。いけてる？ビールが最高に合う。2個目いきます。これこれこれ。これこれ。これは、なんか、ゼリーかな？じゃあ、和菓子。和菓子？いただきました。ちょっと開けるの時間かかるんで。かわいい。さかさん、こちら見てください。特選バター。え、カルピスバターじゃん。ケーキ。これはもうカルビスバター大好きなの。常温にしておくと溶けてなくなっちゃうので、何それ、ひんやりしているうちに食べなきゃいけないというふうに聞きました。すごい、断面はこれはさ、あー、やばい、きめ細やか。どういうこと？ちょっと白すぎて画面反射しちゃう。え、これはやばい。もう一切れぐらい切って、もう一切れぐらい切って。食べたい食べたい。でもこれくれた人がさくらさんには見せないように。あ、誰だ。カロリーの化け物です。かな、カロリーの化け物。何カロリーの化け物って。めいちゃん両サイドから行こうぜ。いける？はい、せーの。ほんと？ほんと？ほんと？バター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 を食べてます。バターを食べてます。そんな私好みなケーキがある。甘くて食べやすいバターを食べてます。私は今バター、周りのこの白いところがめちゃくちゃバターです。切るのも楽しいです。切るのも楽しい。これやばい、おいしいです。何セリー、なんか和菓子だよね。和菓子、これはやばい。ちょっと食べたい食べたい食べたい。バター好きはやばいです。これバター好きはやばい。ちょっと色も変わって。バターって風味美味しいんですけど、口に残るから食べにくいんですけど、これはもうバター食べないもんね。よくお願いします。わー、いきます。え、この一口でいけるの？すごいです。うん、これはやばい食べ物です。バターだ。はい、バターケーキ大好きなんですよ。生クリームも好きだけどバターケーキも大好きで、最高級バターケーキだね。うん、やばいです。一回は食べるべき。最初の一口に塩分があるから染みるんだよね。ジュワーってなります。すごい。食べてしまうね。これ絶対りょうさんも好きなやつ。食べたいです。いただきます。あとでパンに乗っけても美味しそうです。ケーキなのに。うわー、すごそうですね。バターケーキと唐揚げをコンボコンボ。コンボ。最高な。ローテーション間違いない美味しさ。このねぶた漬けは？これも漬物だから今いきなり上げられないか。青森の名産だそうです。最高ですね。じゃあ最後に一言ずつどうぞ。じゃあイナモンからダーン。ダーン。27日、そして5月1日に向けて体重アップアップでトロピカル頑張りたいと思います。イエーイ、バターケーキ食べよう。バターケーキ
27日向けていっぱい食べてます、頑張りますこのプルプルお肌を27日保てるように頑張りますはい、今日4月21日実はここだけの話、水上ヒーローズ結成日なんですよ。ですが今日は喧嘩しているので言いませんでした。この気持ちを4月27日のシングルに向けてぶつけたいと思ってますので、よろしくお願いします。じゃあ今日もありがとうございました。バイバーイ。